これに類する3ページ目ですが、諏訪大明神へ言葉という78段の中に20番新福倉の舞ということが出ていまして、でこの舞の中に歌われている歌の中ですね、歌の中に奥州からはるばる姫御前の腹薬をもらいに来たことが見えているっていうことが出ています。でこれはこの女性腹薬を必要としたお腹が痛くてたまらないというお姫様ですが、それが一回飲んだその、腹薬が大変効いたので、またぜひこれをもらいたいんだと言って使いをよこしたというようなことがその舞の中の言葉に出ていると。でこれはその薬の内容は何かっていうと、渡来植物として学会で問題にされた、月抜き草という、これなんとか将軍って書いてある、なんて読むんでしょうかね、六葉将軍っていうんでしょうか、よく分かりません。これ月抜き草という和名だと思うんですが、それを煮詰めて作った飛薬を求めて平安時代に昔から今日の公家の使いも陣長の門を叩いているというような内容が出ています。それから通称は何て言ったかというと、かさ薬、または辛いために喉へ放り込んで飲み下したために放り込み薬と言ったそうである。これは大正末まで続いたけれども、その資料見つからないのが残念であるということを私は書いてあります。というようなことで、守屋仙人がずっと伝えてきたことがずっと伝わってきているというような、これは内容です。さてそれではこの、ここの守屋神社どういうふうに関わっていくのかということなんですけれども、国譲りのお話を避けて通るわけにはいかないだろうというふうに思いまして、ご存知でしょうけれども、この下の方に書いてあるものを読みまして、一緒に考えさせていただきたいと思います。で竹見方の命の信濃入りの時の国譲りのお話で、あります。で古事記から一つあります。古事記によると、大国主が出てくるところがあります。普段があります。そこを読みたいと思います。古事記より芦原の中津国の国譲りがきっかけとなったお話もご存知でしょうけど、大国主の命の治めた芦原の中津国を高間ヶ原の天照大神が我が物とするために使者を立て国譲りを迫る。大国主の命は国譲りに際し、我が子琴城主の命と竹見方の命に問うべしと答える。竹見方の命は使者である竹井かづちの神、竹井かづちの命との力比べに挑み、敗れた命は信濃の諏訪に追い詰められて殺されようとするとき、竹見方の命は他所に生かじと言い、大国主の命の言葉にたがわないと命乞いをする。かなり詰めて書いてありますけれども、最初に大国主の命は2人の息子に聞いてくださいと、この国譲りを迫ってきた使者に言いました。長男の琴城主の命は、即座に大国主の命はの命に私は従いますと、国譲りをしてもよいというふうに答えました。父親がそうであるならばそのようにいたします。で竹見方の命がもう一人いますので、そちらにも聞いてくださいと言いました。そうしましたら、後から来た竹見方の命は、使者である竹井かづちの命、これは
鹿島神宮と言われているところのですね、神様ですね。それでそのとの力比べに、力比べをしようじゃないかと挑んでおります。そうしたところが、武井和次のことは霊力を使いまして凍らせてしまう、武見中ということの手を凍らせてしまう。それで、負けてしまう敗れたことは、退散します。でその目指したところが信濃の諏訪というふうになるのでしょうか。それで諏訪湖のところに追い詰められて殺されようとしたと。で、武見中ということは多少に生かすということで命乞いをしたということが一つ見えていることです。で、じゃあこれだけでそうなったのかということなんですけれども、もう一つの国譲り神話がありまして、これは諏訪の方でのお話があります。で諏訪の方で、これは、民話をやっているグループの方たちが作っている本がありまして、でこの絵本を私がいただいたので、もし小さい方がいらしたらと思って持ってきましたけれども、ちょっと読んでみますね。民話諏訪の伝説っていうことで書いてあります。守谷神社と藤島神社。その昔神代の時代、出雲を追われた立見中田の御事が諏訪に入ってきた時のこと。その頃諏訪は土着の神守谷族が治めていた。守谷族は武見中田の御事が諏訪に入るのを阻止しようとした。そこで天竜川を挟んで喧嘩が始まった。天竜川の岸近くに法神塚古墳があった。こんもりとした丘のような塚の上に大きな木が何本か立っていた。その中に見事なつるを伸ばした藤の木があった。武見中田の御事はその藤のつるを切って振り回した。一方守谷族は鐘の輪を投げて戦った。けれども守谷族は負けてしまった。それで守谷族は守谷山に逃げていったそうな。武見中田の御事は守谷族が守っていた諏訪の地に入り、諏訪神社神社を建てた。そして諏訪を絶対に出ないと約束して出雲の神様に許してもらったんだとさ。今も天竜川を挟んで2つの神社がある。道路拡張のため小さくなってしまったが、藤があった塚には藤島神社があり、武見中田の御事が祀られている。また守谷族が戦った場所には守谷神社が祀られている。おしまいということが書いてあります。でそういう、この絵もですね、ものすごく原始的に力強く書いていただいていますけれども、一般に不思議だなと思えることを一つ私は小さい頃これを読んで思いました。なんで、鉄を持って戦ったものと、そして藤鶴で持って戦ったものがどうして負けたのっていうのはずっと思ったクエスチョンマークでした。でそれはいまだに何かっていうことはありませんけれども、要するにその後ですね、もう一つ言い方のね、すごく言い方が厳しい言い方をされているのがありました。でそれが、もう一つの、神話、ここにもこれは守谷神社の由緒書きになります。そして私も見せていただいたんですけれども、その由緒書きの中に、
そのことが書いてある場所があります。ですね、ちなみに諏訪大神が出雲から諏訪へお入りになるとき、小野の峠を下ってこられて村野心と戦われた事跡が今の川岸村である関係から、当村に鎮座する、鎮座増しましたものと見られるのである。そこで村野心は諏訪大神に尽従して以来、下心を抱かずまめまめしく伝承塚へ立てまつって共に向かいの土地を切り開き漁をしては猛獣毒蛇の害を除き、耕しては、農作物の増殖を図り、もっぱら郷土の経営に力を入れた力まれたのであるというようなことが、この由緒書きの中に書かれています。つまり、何でしょうか、相手をですね、完膚なきまでにやってしまうというか、本当に侵入して、その存在をなくしてしまうということではなく、でまたモラヤ族の方もですね、ある一定程度のこの村づくりといいますか、そういう共同体というようなものを地下で作られてきたところに持ってきてこられた神様で、しかも文化を持ってこられたというふうに今井信之さんはおっしゃっていまして、稲文化を持ってきたのではないだろうかというふうにおっしゃっていましたし、私も本当にそのことは納得できるなというふうに思いました。つまりその前の焼き巻き時代であったり、その前はアニミズムといろんな神様にお参りをする、あるいは身近にある石神様であったり、そして大きな木であったり笹の葉であったり、そういうふうなものにお参りをしたりすることで、自分のこの今直面している困難をどう切り開いていくかっていうようなことをお参りしていた。でそこに、いつも相談に乗っていたその守谷仙人であったというふうに、そういう存在であったと思うんですね。そうするとそこにいつかその文化、新しい文化が入ってきた時にはどうするかというと、それはNHK の方ではね、そこに黒曜石の流通の話が入って、そしてもう少し稲文化が弥生文化ですかという形で入ってくるかどうかっていうところはもう少し後になるというふうにつないでいましたけれども、私もそういうことはあり得たかもしれないなというふうには思いますけれども、いずれそういうことになるだろうということを予測しながら、守谷仙人は、大名寺と明美な方の言うことを大神として、受け入れ、そして、協力してその文化を育てたというか、私はそんなふうに考えているものなんですね。